ひろさん、まったりもぐらさん、くしゃみ失敗しても助かる。今日結構盛大にくしゃみ失敗したよな。ぐはっブヘーみたいな。オッケー。あっけくしゃみ失敗してギュヘってなっちゃった。ね、くしゃみ助かんないよ今のは。下手やな。僕もさ、今までで一番下手なくしゃみしたような気がする。自分の人生において。でもギュフンって言ってたよね。僕もびっくり。助からないで、こんな汚いくしゃみに助からなくていいからみんな。ちょっと恥ずかしいな。ちょっとね。なけなけさん、ゆり